カエルは皮膚で呼吸する。カエルは肺を使って呼吸するだけでなく、皮膚からも酸素を吸収することができます。特に、水中にいる時や冬眠中には、この皮膚呼吸が非常に重要です。カエルの皮膚は常に湿っている必要があり、乾燥すると酸素を取り入れることができなくなります。そのため、カエルは常に湿った環境にいるか、水に戻る必要があります。この特殊な呼吸法のおかげで、カエルは様々な環境に適応して生きることができるのです。